りの木々の合間から日が差して、今日も山の一日に日が昇る。葉っぱを集めた寝床片付けて、くすぶおきびに吹いごして火を起こす。さて何か食べるものを探そうか、カエルもヘビも僕にはごちそうさ。とりあえずクズの根っこでも掘り上げて、焚き火で焼いて塩かけてかじってる。思えば遥か遠くの街からここまで何も持たずに歩いてきたよ。世界は面白いものがたくさんだ。もっともっともっと遠くまで散歩しよう。準備ができたらさあ焚き火の火を消して、今日はどこまで歩いて行こう。世界は面白いことがたくさんだ。もっともっともっと遠くまで散歩しよう。波が重なる向こうに日は落ちて、赤く染まった夕日が照らしてる。初めて出会った恋の横顔に僕の心は優しく刺されてる。あの子はこの島で生きていくんだ。僕はこの島を今日出ていくんだ。何か残せる言葉はあるのかな。何も残さない方がいいのかな。思えば遥かと奥の街からここまで恋も知らずに歩いてきたよ。世界は美しいものがたくさんだ。遠くに行くほど君に恋してる。あの子の顔は僕の心に張り付いて、時々優しく胸を刺す。世界は美しいことがたくさんだ。遠くに行くほど君に恋してる。思えば遥か遠くの街からここまで何も持たずに歩いてきたよ。世界は面白いことがたくさんだ。もっともっともっと遠くまで散歩しよう。